誰かわかんない。あ、もう回ってますよ。え、はい、見れられるかわかんない。悪口なの、タビちゃん。なんか特大のタビちゃん、特大の爆毒系の。いや、ちょっといろいろびっくりというか、はい、本当びっくりですよ。何また切れてます。切れてないです。え、感情はどんな感情。感情、うん、本当にいいです。喜怒哀楽で言うとどれ。喜だね。喜喜び喜び喜喜だね。え、今の喜だった。今の驚きだよね。どっちかというと驚きないやん。驚きが喜怒哀楽に喜怒哀楽で驚きの中でもちょっとさ、それも喜怒哀楽で言うって言ってる。そう、驚きがそんなない怒りの舞台感動、舞台感動の驚きなのか、悲しみの驚きなのか、驚きなのか。で、A からの嬉しいです。え、でも上げられないかもしれないの、これ動画です。いや、ちょっとまあそうね、ちょっとわかんないけど。そんなもん今から30分ぐらい撮る。30分も撮んないよ、別に。撮るよね、撮る時。何、4人だと長くなるけど。すごい気になるな。いや、なんかちょっとまあ嬉しいことがいっぱい続いて、まとめちゃえばいいかな、これ。まあでもまあいいよな、別に。何、大丈夫だよな、別に。嬉しいことがいっぱい続いてる。めっちゃ嬉しくないことから話そうよ。嬉しくないことはないよ、全部。全部嬉しいんだから。だからその他の人が絡むことだから。あ、名前でも言わなきゃいけない。いや、名前はそうだね。そうだね。あ、そう。まあいいよな、別に。うん、なんか別にお話ししたこと。誰に会ったみたいなことか。ちょっとまあ、何、超ビビってってか、すげえ個人的にむちゃくちゃ嬉しい。買ったんだけど、うん、まあもう言うか。江戸春さんファン。江戸春グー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 の人に会った。嬉しいよ、まあ嬉しいけど、すごいこんな改まって話す。ごめんないよ、ごめんない。一日しょー、嬉しいけど。一日に二人会ったっすね。江戸春さんとほらとゴーメダルさん、あのエンタの神様のあの世代が。それでゲッツに会うの。それゲッツに会ったね。それ最高じゃん。俺お笑い番組出てるじゃん、なんか。呼ばれてる、そんな番組。エンタ出てる。エンタ出てるじゃん。誰で多分。エンタ出ないよ、俺。誰に会ったの。いや、じゃあ、まあ、もう先に言うと、うん、はい、喜んで、わかります、うん、あ、最近大バズりして、菅田将暉さんの弟さんのこっちのケントさんが歌われてる、うん、はい、喜んで、あ、なんか、あ、なっ、ないのか、ね、あ、知ってるかも。もう1億再生今、知ってる。でももう大バズりして、音楽番組にも出てます。はいはいはい、すごいよね。もういろんな人、もうこの間 NiziU とかあのコラボもしてるし、子供に似てる。もうなんかすごい、もううちの子供も歌ってるぐらい。うちの子供聞いてね。え、ね、はい、このギャレギャレダン、ギャレギャレダン、ケイさんちょっと知ってる？わかんない。わかんない。なんか聞くと癖になりそうな感じ。なるほど。で、そのこっちのケントさんって、菅田将暉さんの弟さんなの、うん、え、うん、ね、そうなんだ、うん、フォローされてて、え、あ、ってなって、俺もう全然気づかなくて、ってなって、どういうことってなって、うん、なんで俺フォローされてるって。でも普段からめっちゃ聞いてるから、うん、はい、喜んで、口ず流しながら作業するぐらいめっちゃ好き。でも普通に聞き込みも聞いてるし、って思って、間違えたのかなと俺も思って、うん、フォローはしたの、うん、まあそれは気づいたから、うん、で、まあ、まあ分かんないけど、とりあえず DM 送ると思って、あ、ごめんなさい、気づかなくてすいません、ご調律はいつも聞いてます、ありがとうございます、本当嬉しいですって言って帰ってきて、高橋さん、いつも見てます、嬉しいです。すごい、やばくない？もう今もう第一線でもうバズってるし、とんでもない人、ワンピース好きだって。で、やっぱワンピース入りから知ってくださって、じゃあ星さんのことは知らなそうだね。あ、いやいやいや、そんな雑魚いましたっけ。いやいやいや、知ってんじゃん、知ってんじゃん、もしかしたら殺されてんじゃないよ。星のケンタロウね。星は怖い。こっちのケンタロウだよ。こっちのケンタロウ、こっちのケンタロウとこっちのケンタロウ、あっちいんの、あっちそっちもいんの、あっちもそっちもいる。まあ最大としていいの、びっくりよ。で、まあいろちょっと LINE し、LINE じゃねえや、DM させて、タカオトークして、タカオトークしない、タカオトークしないんだよ、いろいろしてんですか。高橋さん、カカオトーク使ってるの、ロシアとか。ちょっと引かれてる、テレグラム、テレグラムいいですか、あいつ。高橋さんってこういう人なんだ、なんで通信バレたくないんだろう。DM してね、 DM してね、すごいね。いや、そう、びっくりよ、マジで。で、まあそれを、まあ嬉しいからね、まあ、うちのそのスタッフさんにも話すわけよ。で、そしたらスタッフさんがなんかたまたま調べてくれて、はあ、そしたらそのこっちのケントさん、なんと、うん、はあ、だいぶ前にツイートされてて、我々のことを、お願いしますさん、ウーム退所かってツイート、ゴリゴリ見てくださる。じゃあ、俺らのことも知ってるんだ。いや、もう多分知ってる、もうそのぐらいから見てくださる。だから、
たかしさん今日俺らを、うん、あの、リツイートかなんかして、うん、俺らのアカウントあること知らせないと。なんで確かに。この一週間ぐらいかけて、そのことをやり続けてもいいよ。フォローしてもらわなきゃな。フォローしてもらわなきゃ。もしかしされてるかもしんないから、ね。たかしさんがリツイートしてくれてやっぱ増えるのよ。ああ、二人を、二人をリツイートする。それをやんないとって。やんないとね、確かに。ね、佐藤さんがね、ゲームチャンネルにその来てくれるから、コメントしてくれるぐらいになったら、たかしさんにも。まあ、まあちょっと2万ぐらい払う。いや、結構くれるじゃん。結構くれるやん。びっくりじゃん。すごい。すごい。いや、そうなんですよ。びっくり。だから意外と結構、すごい大物の方々が、やっぱ見てくださってるわけですよ。へぇー。食べちゃうまで見てるかわかんないけどね。まあ、メインは、ね、ワンピース着て多分見てくださって。だから仲間がいるのも見てくださって。すごいね。びっくり。で、これそのさ、ご本人さんにまだ連絡取ってる。あ、その何あげていいかわかんない。まあでもこれいいのかな、このぐらいだったら。まあ一応。でもなんか聞くのもさ、うん、オイラインすんの、オイ DM すんのもさ、すいません、これ撮ったんですからあげていいですかってなんか気使うというか。いいんじゃない、ね、いいんじゃないねえ。別に見てくださってるって、まあ、ツイートもされてるから、うん、以前に。そうそう。ツイートしてない。星さんでも知らないと思う。こう、こっちにしといた方がいいかもね。なんで入っちゃいけないってことだ。入っちゃいけない方がいいですよ。入っちゃいけないって言いたい。動画一応切ってくる。じゃあ、入ってはいいんだ。知らないはいいよ。なんか、うんと入ってほしくないっておかしい。あ、ちょっと違うんだよ。その人間来る。星さん、それちょっと問題ない。問題起こした人になっちゃう。何もやってないのに。そういうのもちゃんとしてんの。へぇー、すごいよ。びっくりした、ちょっとびっくりした。こういう、あれなんだね。やっぱり、有名な方が。結構ありがたいね。高橋さんはリスクだもんね、聞いてると。ワンピースからこう見てくださってるみたいな、意外と、だから、ね、本当にびっくりした。だって今までもそういうのあったでしょ、なんか。いや、それこそハラミちゃんだったじゃん。あー、そうだ、そうだね。マネージャーさん、ハラミちゃんのマネージャーさんが見てくださっててとか。多いよね、高橋さん、なんか。いや、だワンピースの力だね、本当に。ワンピースが繋げてくれてるというか、それはマジで。そうだよな、気づかないもんね。いや、気づかないね。こっちはね、見られ誰が見てるかまでは分かんないからね。そうそうそう。教えてくれればいいのにね。いや、まあ、わざわざ。見れないよ、俺たちも選ぶとき。だからさ、え、こんなの見てるのになっちゃうよ。長いよ、変なの見れなくていいんだよ。そっかそっか。いや、まだそれがまず、すごかったじゃん。え、まだあんの？いや、まあ、その、一番やっぱそう、大物な方だった感じだけど、で、他にもやっぱり、この間一緒にお仕事させてもらったときに、見てました。トレクルから見てました。俳優さん。俳優？もうそれも、まあこれもいいよね、別にね。もう、それこそ2個前の戦隊もののレンジャー。ドンブラザーズ。見てたじゃん、ドンブラザーズ。下の子見てた。上のお兄ちゃん見てた。ドンブラのブルー。ベップさんっていう俳優さん。これ、それこそPOB のイベント出たんだけど、その、まあ、フィギュアのイベント出させてもらった時に、まあ、フィギュア好き俳優さんってことでいらっしゃってて、もうその、超イケメン。顔も小さいし、もう185くらいあるのかな。すごいね。もうイケメンで、もう超かっこいい、たたずまいとか。うん。まあ、それ戦隊もやってんだからね。ねえ。まあ、挨拶して最初、よろしくお願いします。つって、あと、まあ、その時別に普通だったのに、休憩時間にバーって来られて、めっちゃ腰低くて。高橋さん、トレクル時代から見てました。ブルーがドンブラブルーがトリクルから見ててくれて、じゃあ星さんのこと知らないか、トリクル知らないか、その後って知ってそう、その後本当に見たのかもしれない、つまんないなと思ってたまに見るかみたいになったけど、私の方行ってこいって、もっとまた好きになったそっちの人かもしれない。そうか、いや、そうだ、でもワンピースファンだね。ワンピースファン、もうだから POP フィギュアシリーズのファンなんだね。そうそう、だもうそこで一気にもう、うえ、嬉しいですみたいな。へぇ、ぜひぜひ今後ともお話をさせてもらって。そうで、あとはむしろ昨日の動画にコメント来てて、何びっくりしたんだけど、もう本当俺が個人的に多分見てる人、あのファッション系の方いらっしゃるんだけど、で、低身長の方、いや俺164とかだから、まあちっちゃいわけよ。で、その低身長の方がおしゃれになれるみたいな、そのファッション系の方いて。で、俺、ファッション系もたまに見んのよ。ユニクロでこれおすすめですとか結構気になるじゃん。それ上げてる人いるじゃん。その、多分登録者も、まあまあ、いらっしゃる方、ワムーンさんって方。
った、うん、昨日のコメントあって、最近僕も始めましたが見させてもらってますみたいな、おめでとうございます、なんか見たことある人だなと思ってあれなんか俺このアイコンあるなと思って、ワンピカードだっけ昨日の動画、昨日の動画ワンピカード、で飛んだらワンさんだ、俺マジで何にも関係なし普通に見てる人がコメントしてくださってて、もう返してた俺さっきコメント、せーびっくりした、あ、そう、なんか多い、最近多い、ワンピカードに対して本当にいない、本当にいないもんね、ワンピカード、そうだね、これに関してはワンピカードどこの動画なんだったらどこなの、いいなぁ、やっちゃおうかなカードゲームとかだってやんないでしょ、あ、でも息子さんってやってるし、カードゲームってね、ちょっとあんまやんない、あんまやんないね、お子さんやったらやろうかなみたいな、少しぐらいだよね、ハマんないからね、ここまでいかないともう無理だよね、そうなんだよ、まあがっつり大会とか、まあまあさすがに、昔の高橋さんだよね、強いだったらね、一緒にやれそうだったら、もうちょっと、もう今勝ちだから、もう無理、もう今勝ち、ちょっとね、ボコボコにしてたら多分、怖い、怖い、ボコボコしてたら、そうなんかそういうのが続いたわ、この1週間、ほんとびっちゃまだいるよね、もうぐっか落ちてくるよ、落ちてく一方、落ちていくの、いやいやいや落ちてくもういいやって、もうみんな離れてく、たかしから悲しいな、不祥事を起こせないですよ、いやほんとよ、確かにすげえな、不祥事を起こして大丈夫じゃんって平気、え、何隠し通せる、隠し通せる、隠し通せる、不祥事って例えば夜中ご飯食べしすぎちゃったとかさ、不祥事じゃないか、不祥事じゃない、不祥事じゃない、君だし昨日スナック菓子食っちゃったし、君やん、いや俺ほんとに最近抑えてるわ、そういうのだって、別に関係ないけどこれ、不祥事抑えてるの、いや違う違う、お腹出やすくなって、やっぱり不祥事もやめた、不祥事やめたって何、日頃から不祥事してる人じゃないない、不祥事なしでやってきてんだから、ここまで過去のツイートとかも遡られるよ、人気者になると、そうだよね、そうね、大丈夫、なんかあるかな、わかんないよね、女性ファンとかいないの、女性ファン、あ、女性で見てくださってる人、女性でよ、ファンですみたいな、もういないんだよ、いないんだよ、いない、視聴者の方はいるけどね、視聴者の方もちろんそういうのでよくあるじゃん、アイドルとかでね、いないよ、いや、もう、諦めんのが早いな。断固として諦め。女子高生には人気あるけど。いやいやいや、それ、周りに一人二人、それずっと言うから。それずっと言うよ。いや、やっぱり Z 世代だよ。Z 世代だよ。女子高生 Z 世代。もうちょっと下じゃないもん。まあ今日はねえ絶対握って離さないその栄光女子高生に人気を数人からの人気を、それはすごかったもんね、強くないんです、数人なんだからいるかもしんないけどね、視聴者さん全体で言ったら思ってるかもしれない、そのね、そうよ、いたコメントとかリプとかいただいたのは数人だと、何集計する感じなんだな、やっぱり同性受けだよね、珍しいって言われたもん、やっぱ当時もその、え、あの事務所入ってる時とかもさ、その同性がこんなに来るイベント初めてだって言われた、大体やっぱ異性の方が多いからね、それが珍しい、遠回しに批判してんじゃないですか、いや違うわ、それはそれでいいとこじゃん、いや、僕もやりたいと思ってたそれはウームにも角立つからやめて、そういう意味じゃないやつ、どの性能が多いんですか、いやそんなヒヤヒヤしてないわ、笑わない草生えます、そういう方もちょっと嬉しいですけど、その人はそういうつもりです、言ってない、いい人だって、ウーブの人はみんないい人だった、それは間違いない、システムがあれだったらやめた、人はいい人しかいませんでした、ただその時の発言はちょっとあれだった、後じゃない、それでやめてない、それがきっかけになってない、そういうのあるんだね。なかなかないもんね。やっぱそういう機会。なんか直近、本当立て続いたからなんか個人的にすごく。びっくりしちゃったね。そういう機会ないな。すごいな。いやすごいよ。でもそれこそそのイベントだってあの古川敏夫さんだからね。スペシャルゲスト。エースの生産。ああ。ピッコロ。ああ。すごい超絶もうレジェンドもレジェンド。超いい人。超いい人だってびっくりした。あんだけだってさ、すごかったらさ、ちょっとさ、こう上から来てもいいじゃん。うちの系だっていい人だよ。なんて話だね。確かに他の人にもいい人っていうなら、ケイさんも今毎日言ってあげない。古川さんと並べれる？いい人って思ったことある？ないよ。
い。いや、ケイさんはいい人だって一回思ったことない。なんでだよ。いいやつぐらいはあるよ、ね。いいやつぐらいは。いいやつぐらいはあるから。まあまあ、まあ、いい人でもすごい方っていうのは分かってるからね。で、うん、同じ、やっぱ人と人だから。そうそうそう。いいこと言った。ほんとカットしたことないけど。お前も恐れ多いよ。いやいや、ほんとに。もう一番腰低かったと思ったの。そうなんだ。お褒めもいただいて、そうすごいね。いやいや、ちょっともうちょっと何、お叱りでもいいぐらいじゃん。だからそんなにすごい。お叱り。いやいや、だからっていうか、そんなにやっぱ君ねみたいな。そのステージのノリで結構その何、結構攻めたのよ、こっちもやっぱ盛り上げなきゃいけないから。突っ込んだんだ。いや、つまあその何、古川さんの受けたやつを転倒するとか、ちょっとだから何、ちょいまあそうそういかないぐらいで頑張った。だからそのそこやっぱむずいじゃん、ステージ上の振る舞いって。でも俺らが盛り上げなきゃいけない、俺と野瀬さんがね。したんだ、結構だから頑張ったけど、いやもう盛り上げて上天堂上天堂したわけじゃない。でも結果受けたからよかったんだけどね。結果受けたからよかったね。でもそれもちゃんとね、お褒めいただいて、上天堂になったよ。君は上天堂だね。ご機嫌や、なんかそういうめっちゃご機嫌じゃん。言わない。でもああいう人で腰が低くない人もいるの。いや、分かんない。大体なんか低い人だよね。なんか割とやっぱ人たちっていい人だよね。いい人だから。いい人はいるでしょ、いや。いい人もある。あんま言わないよ、それ。あんまこういうトークでみんないい人って言って終わるじゃん。あいつ悪い人。この界隈の人はめっちゃいい人だ。僕はもうあれはね、どこ界隈のこと言ってんだ。芸人かよ、あいつは。芸人はまあ人だよ。芸人さん、それが良さだったりするじゃん。もちろん、その、ね。スパイス効くからね、それが。よかったじゃん。みんなよかったんだね。で、お願いしますって書かれてるからね。あー。こっちのケントさんに対してはね。あ、こっちのケントさんはもう、確かしさんとか。星以前だ、でも書いてたから。いちいち看護して星以前。お願いします。看護、星以前、星以降で書くの。おわんちゃん。そんな星。じゃあそこまででも逆に認知してくれてたの。あと裏返すだけ。すごい。もうそこまで嫌いはいくらいか。書くまで認知する。いろんな対象の動画でも出てたか。出てる、多分出てる。あれ、ポスター、あれ、対象は出てない。出てないか。この3人は、俺はいそうだよ。対象の時にはもう、2人じゃ怖いからいそうだよね。うん。いたと思う。いるかな、いないと。2人で正座して、なんか撮ってたよね。だけど、その対象の中の時にはもう、入ってたでしょ、その人。まあまあ。ポスター入ってるもんね。もちろん、もちろん。だからもう間違いなく。だってあれ、LINE ニュースかなんか、Yahoo ニュースか載ったでしょ。なった、乗った、乗った。ちょっとね、ちょっとだけ。我々で乗るぐらいだからね。その時から見てください。たぶんもしかしたらもうちょっと前かもしれないしね。うん。すげえな。びっくりだよね。嬉しいよ。めっちゃ嬉しい。ちょ、ほんと嬉しかったな。めっちゃ聞いてた。そういうのを俺たちも作っていこうよ。だから高橋さんが今度その、今度役割だ。UFO だからね。そうだよ。だから、UFO。君のことさ、前から見てたよっていう。ミスチルの桜井さんとかに。いや、そん、いや、上に行かないんだもん。あんま、おお、おお、少しは行かないでしょ。言ってみようよ。言ってみようよ。それで、それで、それで、やる気を、なんだ今日も聞いてくれた。桜井さんすげえって報道してる。いいじゃん、やってみようよ。だけど大きくなったな。いやいやいや、もう大先輩だから、やってみようよ。小田さんレベルだよ、それこそ。なんでそこに行こうと思って。それやったのすごいね。見てますよ。見てますよ、見てるとかじゃない、聞いてるだから。桜井さんとか。いやー、ほんとに。そういうのもすごいですよ、びっくり。すげえな、どこからも。びっくりよ。そういう経験。いろいろたまだけど、その、アカペラ出身の方なのよ、こっちのケントさんも。俺もだって学生時代アカペラサークルだったから、なんか親近感だよね。で、あの、入る子でも多分ね、あれ、ボイパみたいなの入ってんのよ。なんてかかん、な、うっちゃれな、あの、正義が、パーチカチカ、バカチカ、パーンみたいなやつが多分あれ、ボイパだと思う。多分ね。とかって違ったら超恥ずかしい。大恥だけどね、こんな、生きてね。大恥だね。テンション上がって生きて大恥かもしれない。すげえ。あれさ、すげえな。そんなのあるんだな。ね、びっくりよね。つながりが、つながりが。すごいね、高橋さん。頑張ろうと思った。高橋さんやっぱすごいわ。すごい。いやいやいや、ワンピースよ。いるよ、ワンピース。でもそれやっぱこの隣にいい人がいてくれてるからね。そこは焦っちゃうよね。一番いい人。一番いい人。一番よくはないよ。まあいい人って何って話だよ。いい人を全部否定。ただ生きてるだけだもんね。本物の善人だよ。やばいよこれ。
生きてるだけで。すげえ。自分でやりたいようにやってないから。それだけで。いやそんな感じだよ。見ればわかる。だいたいそうだろうな。結構それで悩んでるところも見てきてる。はいって感じでした。はい。嬉しいですね。おじさんもそういうの増やしたいですね、そういう人も。ね、増やしたいね。うん。増やしたい。興味あるでしょ、別に。そうね、まあそんな。だってもう、なんか星さんこそもう占いとかでさ、あるでしょ。いや、それこそいろんな人のね、そういうさ、有名な方とかのやつやってきてるからさ。なんとも思わないでやってるんでしょ、あれ、やっぱ。こう。どうなの？こっちの星にあれば。だって、緊張しちゃう。緊張しません？緊張しません？その、有名の方のこれやるとかさ。ちょっと、なんか書き足して嘘ついたりする盛るやっぱいや、緊張するってことよりは、うん、なんて言うんだろうな、うん、なんか、まあ、テレビの時はまあ全然違うよ。でもテレビの時ってなんか見つけなきゃいけないからむずいっすね引っかかりというかね、テレビはもう完全にどう盛り上げるかも考えてやるから、まあ、マイナスのこともね、多分そうスタッフさんには提出しなきゃいけないからしね。そう、あえて、要はここが多分、まあ、芸人さんとかいたら、うん、ここが、うん、相手にとっては突っ込みやすいポジションを場所を作ってあげるみたいな、ねね、はいはい、なんでですかみたいな、ね、意識はあるけどね、テレビの場合はね、でこれが出てたら普通だったらこう伝えないけど、テレビよりこう伝えないと分かる言葉で伝えないとね、はいはい、なるほどね、ちょっと尖った言葉の方がいいじゃん、刺さるよね。普段ホさんが言うことね、クソとかする。いやいやいや、言わないよ。これクソですね。言わないよ。手にクソついてる。言わないよ。普段ホさんが言うこと。言わないよ。裏で。言わないよ。花丸時代から見てますとか。花丸時代から見てます。一回だけ出たよ。逆に見ててほしくない。ついにホさんも花丸出てるか、露呈化されてるかもしれない。一番ファンの人。一応花丸で決めひどかったんだっけ。よかった失敗しちゃったんだ。失敗したんだ。生放送で失敗したチームで出たんですね。チームで出たんですよ、あの占いのね。俺はまだ良かったんだよ、うん、正直まあ普通ぐらい、うん、でこう何人かがなんていうかすごいあるこう一人の人がタレントだったんだけど、うんうん、ちょっと言葉が出なくなってた。おお緊張して緊張して飲み込まれちゃって、うんうん、まあテレビ独特な雰囲気あるだろうしね。そうだからそれでちょっとなんつう沈黙まではいかないけど、うん、大変だね。ちょっと事故ったみたいな。そうそう。事故手前じゃないんだけど、手前、事故手前みたいな。おえ生放送だからね。かわいいね。うわ放送怖いな。怖いね。そういうのあるよね。終わったらみんな落ち込んでたよね。いやー、いや、そういう時あるだろうな。なるほどね。それあるだろうな。大するよね。絶対。あれは大変。いいね。じゃあ次はね、ちょっと頑張りましょう。うん、すげえな、高橋さん。いやいやいや、ワンピース、ね、時代が来たね。ワンピースですよ。時代が来たよ、これ。ワンピース好きなだけで、本当にワンピース好きなだけだからね、マジで。時代が来たのか。トレクルとか、もう時代が来てたんじゃない。トレクルの時とか。ね、トレクルとかもう。トレクルから来てる。だいぶ前だ。トレクルすげえな。はい。これからも、うん、やっぱ好きは貫いた方がいいね。結果、それが繋がってるだけだから。本当に。確かにな。うん、そう考えると好きなものはない隣の人はちょっと最後噛みつかれてただいい人なだけただいい人だな、ただいい人だな、ただいい人だな、ただいい人ってかっこいいね。ただ生きてるだけだよ。ただ生きてるだけやばい、ただ生きてるだけってすごいな。ただ生きてるだけ好きなようなこれからも好きなように行きましょう。おしまい。これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。僕たち、お願いします、海賊団と申します。